です。こんちこんぽポテトで今日もデータ分析やっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。今日はですね、バレットコレルにエッジクロスとピンクロどっちの方がいいのかやっていきたいなと思います。ということでこちらのガチャ、皆さんコレル引きましたか？もうめちゃめちゃ環境破壊って感じなんですけども、コメントでもこういうのがちょいちょい来てまして、エッジクロスとねピンクロどっちの方がいいんだろうかみたいなね、ピンクロの方がいいんじゃないかとかいうね、話もあったので、今日は確かにね理屈としてはありえるかなというところですよね。というところで今日はそこをねちゃんと、調べていきたいなと思います。はい、検証方法ですね。検証方法ね、これね、いろいろ見つけ出すのがすごく難しかったんですけど、トレーニングモードのショートコーナーをサイドラインにしてですね、で、このショートコーナーに来た選手でクロスを上げていくという形にしました。で、ここもね、ベッカムにちゃんと来させるためには、なんかフォーメーションとかいろいろ考えてなんか難しかったんだけど、とりあえずベッカムで、クロスを上げると。で、そこで、ピンクロの場合とエッジクロスの場合とっていう感じでどう変わっていくのかって感じですね。こんな感じでトラップしてすぐクロスを上げて、コレルでヘディングとバレットヘッドという感じでやっていくという感じにしましたよというところです。で、今回このベッカムの部分ですね、このベッカムの部分を、エッジクロスとピンクロで変えていくんですけども、能力としてはこんな感じ。こっちがエッジクロス持ち、こっちがピンクロなんですけども、こっちがね97、フライパスは同じ数値で、ボルコンだけね、若干1ぐらい違いますけど、そんなに変わんない感じにしていると。ドリブルはしません。トラップをしてクロスを上げていくので、ボルコンぐらいをある程度同じにしておけば条件は一緒だろうというところで見ていきたいなと思います。コレルの能力も上げておきますね。こんな感じである程度オフェンスとか、も上げている状態で、ほぼほぼねヘディングも強い状態になっております。今回キーパーがね出てきて触っちゃった場合はノーカウントというような状態にしております。で、今回もね100本ずつやってきたんで、30本程度ずつですかね見ていけたらなと思います。はい、まずはピンクロからですね。ちょっとねこう内巻きというかね、回転をかけてヘディングをしていく形になっていきますよと。で、相手ゴールキーパーね、クルトはレアル・マドリードを使っている状態になっております。ふわーってね、上がっていく。ピンクロはね、この滞空時間が長くなっていくっていう形にはなるかなと思うんですけども、同じ距離、同じ条件で言ったらね、なるかなと思うんですけど、どうかなっていう感じかな。その分ね、来れる側が、準備できる時間があるからね、そういった部分ではかなり有利なのかなって気もしますけどね。こう見るとね、トレーニングモードのディフェンダーなんでそんなにね、ヘディング空中戦強いわけではないんですけどね。とはいえ、それでもやっぱ外してしまう瞬間とか、ディフェンダーにね、競り負ける瞬間もちょっとあったよね。あとポストとかね、枠外も意外にあったなっていう感じかな。上に外すことっていうのがちょっとあったなって感じしましたね。はい、そのまま今度はエッジクロス見ていきましょう。エッジクロスはね、縦回転で、ヘディングをしていくという形になっていきますけども、さっきと軌道を比べるとね、やっぱりまっすぐいってる感じはありますよね。でもこう見るとね、やっぱボールは速いかな、エッジクロスの方が。あとヘディングシュートもなんか叩きつけというかが多いような印象ありますね。こうさっきのピンクロでいうところの上に外すみたいなことはあんまりなさそうな感じがありますが、どうだろうな。なんかでもキーパーに当てちゃうみたいなことはあんのかもしれないですけどね。普通にクルトワがナイスセーブする時もあるけど、でも強烈なシュートもやっぱあるかな。はい、ということで見ていただきました。どっちのが明らかに決めてたかとか言われるとね、そんな差はなかったようにも感じましたが、結果を見ていきましょう。こうなりました。ドン。はい、というところで、上がエッジクロス、下がピンクロンの状態なんですけど、意外にゴール数はそんなに差がなかったかな。若干ね、エッジクロスの方が良くなってたって感じですね。で、細かく見ていくと、ポストに関しては、
ここ6本の差が出ていたという形になりましたね。やっぱりですね、この辺は先ほど言ったかもしれませんが、叩きつけのシュートがね、エッジクロスの方が多かったので、逆に言えばですね、ピンクロの方は叩きつけというよりは上のね、弾道を変えないでヘディングシュートをすることが多かったんで、その分ね、ポストというか枠ですね、クロスバーも含めてですけども、に当たっている回数がちょっと多かったのかなっていう気はしました。それと同じ理由で、ここの枠外もそうですね、上に外してしまうっていうのがやっぱりピンクロの方が多かったので、この辺の若干ね、差が出てきたのかなっていうところ。で、それと同時にですけども、エッジクロスの方は叩きつけがやっぱ多かったからなのか、ゴールキーパーに当ててしまうということが多かった。キーパーに弾かれるというよりは、ゴールキーパーに当ててしまう、体とか足とかに当たっちゃうみたいなシュートが多かったような気もしましたね。その分多かったのかなみたいな気はしましたね。ディフェンダーに関しては、ディフェンダーに当ててしまった場合、もしくはディフェンダーに競り負けてしまった場合は、このディフェンダーという形にしていますよという感じなんですけど、エッジクロスの方はディフェンダーに競り負けたっていうのは1回だけありました。100本中1本だけありましたね。で、ただピンクロの方は実はこれ5本になってるんですけど、5本中ね3本ぐらいはディフェンダーに負けてた。微妙な差ではあるんですけど、シンプルに滞空時間が長い分ディフェンダー側の準備ができちゃってるみたいなこともあったのかな。ちょっとその辺を含めてちょっと比べていきたいなと思うんですけど、ピンクロの方はディフェンダー側がですね、結構競り合いに参加できてるシーンが多かったなっていう印象はありました。で、このディフェンダーに負けてるシーンなんかは、これなんか見てこれ、フラン・ガルシアっていう選手で、負けてるんですけど、これフラン・ガルシアって169センチだからね、169センチの選手にこれで負けちゃってるみたいな、それぐらいこう相手に準備を与える時間を与えてしまうのも、ピンクロの感じなのかもしれません。で、エッジクロスに関してはディフェンダーがね、あんま反応できてないというか、競り合いまでいけてないこともあったかなっていう気はしましたね。あとエッジクロスの方がやっぱりこの叩きつけのこのお手本のようなヘディングみたいのはちょっと多かったような印象はありましたかね。なのでゴール数自体はそんなには変わらないんですけども、中身見ていくとね、若干の違いが見えてくるということが分かりましたね。ここで突然ですがイフト検証クイズ。はい、ということでこれ X にもちょっと言ったんですけども、今回ねこの検証をやってですね、エッジクロスの100本とピンクロの100本、これねピンクロの方が検証時間 1.4 倍 1.5 倍いかないぐらいかな、 1.4 倍ぐらい時間が長くかかりました。それはなぜでしょう。シンキングタイムスタート。タイムアップということで YouTube の投稿にもあげたんですけども、その回答もちょっと見てみようかな。はいはい、回答こんな感じで回答いただいた方もありがとうございました。なかなか、面白いですね。はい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 。ということで正解は実はピンクロの方がディフェンダーに当てる、もしくはキーパーに取られることが多かったですということで、ちょっと見ていきましょうか。エッジクロスの方まず見てみましょうか。エッジクロスの方はこんな感じでね、キーパーに取られることあったっちゃありましたね。これキーパーに弾かれてしまう時ね。今回これはノーカウントにしてるんですけど、100本やったうち6本だけねキーパーが出てきて、弾くみたいなことがありましたね。キャッチとかはなかったけど弾くみたいなことはありましたね。それに対してピンクロディフェンダーに当ててしまったりとか、あとはキーパーがねこうキャッチしてしまったりとかね、こういうシーンが実はめちゃめちゃ多かった。100本検証終わるまでになんと35本ありましたね。はい、明らかにやっぱりピンクロの方がキーパーに触られる回数っていうのが多かった。ディフェンダーに当てる回数は35本中の4、5本だったんですけど、30本はキーパーが出てきてもう弾いちゃうみたいなシーンになっていました。でちなみにエッジクロスはディフェンダーに当たっちゃうのはなかった。なのでこの距離ぐらいあれば上を越えてくれるっていうのがエッジクロスの良さなのかなっていう気はしますね。なのでこれでね結構検証の時間は結構時間かかりましたね。さっきのね数値自体はこのキーパーが弾いたところはノーカウントで計算はしてるので、そこだけ見るとねそんなに差はなかったんですけど、こうやって中身を掘り下げていくと意外にエッジクロスとピンクロ結構違いが出てくるんじゃないかなと思います。はい、というところで目で見て分かってきたんで、今日は結論です。バレットコレルにはどっちかっていうとエッジクロスの方が良さそうとします。
はい、というところでね、いろいろ見ていただきました。どっちかというとという表現にしたのは、数値で言うと意外にゴール数はそんな変わんなかったなと思ったので、そういう形にしました。まあもちろんですね、いろんなシチュエーションがあったりしますから、この時はエッジクロスの方がいいとか、この時はピンクロの方がいいとかね、はあるかもしれない。ただですね、中身こうやって今回の検証を見ていくとですね、まあ実践的な部分とかで考えていくと、まあエッジクロスの方が良さそうな気はしましたね。ゴール数はね意外にそんな差なかったんですけど、枠外とかよりはキーパーに弾かれるというか当てられた方が手につながったりとかね、何が起こるか分かんないけどそういった方向にはなっていくから、まあそう考えるとまあエッジクロスの方がいいのかなって僕はね思いましたね。私あとは叩きつけとかに関してはやっぱエッジクロスのが良かったかなっていうかね、ちゃんとしたシュートというか強いシュートが打ててるのはエッジクロスの方が多いのかなとは思いましたね。はいというところです。であとね、ちなみになんですけどエッジクロスに関してはこのベッカムからまあ半分ぐらいまでかな、この結構端から言うとピッチの半分ぐらいまでの距離だとエッジクロス発動します。こうやってね。ただこれがね結構これより遠くなっちゃうとエッジクロスじゃなくて普通のクロスになることが多いです。それはね知っておいた方が良いかなと思います。何が何でもエッジクロス持ちはエッジクロスになるってわけじゃないので、それは知っておくと良いかなと思います。なのでその時はあまりにもちょっとエッジクロスにならないなっていう時はちゃんとねドリブルでベッカムでねこの辺までちゃんと近づいてあげる、ペナルティーエリア付近まで近づいてあげるとかね、そういった必要工夫というかねは必要なので、その辺はね意識してあげると良いかなと思います。はいということでですね、ピンクロに関しては滞空時間が長いのでヤンコレルが準備できる時間がね増えるっていうのも事実なんですけど、ディフェンダー側とかゴールキーパーも準備ができる時間ができちゃうっていうのもねメリットでありデメリットでありみたいな感じになっていくかなと思いますので、今回のシチュエーションに関してはという形になっていきますが、皆さんこれをね皆さんの、プレーするところに置き換えた時に自分はどういう状況でクロスを上げることが多いんだろうかみたいなこういうところを踏まえた上でね、じゃあどっちの方がいいのかなとかを考えておくと良いのかなと思います。はいというところでですね、意外に結構面白かったですね今回ね。はいというところでこの辺はぜひ、参考にしていただければなと思いますので、この動画良かった、参考になった、面白かったなと思った方はですね高評価チャンネル登録していただけると嬉しいです。はいというところで最後ね雑談して終わりたいなと思います。はいということでこっからね雑談にしていきたいなと思いますけども、いや結構面白かったですね今日はね。全然関係ない話なんですが、ちょっと数日前にねコメントをいただいてね紹介したいんですけど、ちょっと名前はね伏せとこうかなと思うんですけど、60代半ばで孫に勧められてイーフト始めましたって人からコメント来たんですよ。めっちゃ嬉しくないですか？そんな方がですね僕の動画見てくれてるってめっちゃ嬉しいなと思って、今後もね試行錯誤しながらやっていきますっていうコメントありまして、いやー嬉しいなと。これねウディさんが言ってたんですけど、このイーフトはね他の格ゲーとか FPS みたいなああいうのと違って動体視力をねそこまで必要としないゲームだから、意外にこうねやり込んでいけばいくほどね年齢関係なく上手くなっていけるみたいなね話をしてまして、そうなんだなって思ったらですね、こうやってね実際60半ばの方もやってたりするからね、孫とイーフトやってるってめちゃめちゃ良くないですか？最高すぎん。だからね今後もねぜひね年齢とか関係なくねお孫さんとイーフト楽しんでほしいなと思いました。僕もねちょっとだけでもお手伝いできるような動画がね出せればなと思っております。なんかいろいろ感慨深い気持ちになって嬉しかったんでねこう紹介させていただきましたけども、なんかそういう方も見てくれてんだなと思ったらね、僕自身もちゃんとね動画作っていかなきゃダメだな、検証ちゃんとしていかなきゃダメだなと思ったんでね、今後も頑張りたいなと思います。はい、皆さんいかがだったでしょうか？この結果どう思いますでしょうか？皆さんのご意見ご感想クレーム等々あればですねコメントで教えていただければなと思います。4万人を目指しておりますので、この動画良かった、参考になった、面白かったなと思った方はですね高評価チャンネル登録していただけると嬉しいです。はいというところで今日はねバレットヘッドとエッジクロスピンクロみたいにやっていきました。結構ね意外に違いも見えてきて面白かったなと思います。今後もまたいろいろやっていきたいなと思いますのでよろしくお願いいたします。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。